はい、今日はちょっと新しめの企画というかあれで、ちょっとレジンアート、最近ちょっとネットで知り合った人で、いやなんか最近 YouTube を見始めたり、機材買ってちょっと YouTube 動画上げるようになって、なんか他のこともできればなと。結構編集楽しいですよね、 iPad で編集したりで、なんか自分だと結構ネタ切れ感が結構なんか一緒にできる人いるかなと思った時に、なんかネットで会った人で、まあ近くの人で、その女性のめちゃくちゃ優しい方がいて、その方がなんかレジンアート YouTube でやったら面白いんじゃないかっていうので自分も買ってみました。これね、レジンの方です。最初はだからどんなのがいいかわかんないよね。だから自分のレベルもどんなのができるかわかんないんだけど、うわ、これ結構たくさん、うわ、これ結構お得だな。これね、まず初っ端なんか簡単なので、かつ自分も使える方がいいと思って、キーボードのキャップをね、買ってみました。じゃあ全然レジン足りんな、これ。レジンもね、よくどれ買えばいいかわかんなくて、ネットの Amazon ので黄ばみがないみたいなやつにしたんだよ。これなるほど、結構型あるな。これがシリコンの型で、これレジン。それでこうするんだ。こうやって剥がすんだ。でもこれって理系剤みたいなのも買った方がいいのかな。これ聞いてみないといけないな。果たしてだよ。オリーブオイルみたいなの塗っとくか。試しに1個やってみるかな。で、色がね、20色のレジンが結構いいんだよ。だから今とりあえず試しながら、今あんま使わない色、20色って結構あるもんな。ちょっと一回何の注意がか。だから彼女の今度家に行った時にちょっとね、詳しくちょっと作り方、今ただね、ちょっとどんな感じかって自分でもやりたいなと思う。これなんだ、やりたいなと思って開封動画撮ってる感じです。向こうはどうなんだろうな。あとゲームもいろいろあるって言ってたな。なんかこうレジン、一応 3D プリンターレジンはよく使うんだけどね、UV ライト、今日あれでもいいかも。太陽光でも十分かも。ちょっとグラデーションにするか、最初からちょっと難易度高いかもしれんけど、今日何にもなくローズレッド、ブルー、一番使わなそうな色。カーフィグラスグリーン、ただあんまりあれだとあれだしな。一発目どうしよう。最初はやっぱ好きな色でやるか。紫とピンクってないのかな。パープリッシュレッド、じゃあこれでやるか。ちょっと今回ね、ピーコックブルー、スカイブルー、
このパープリッシュとピーコックブルーでやってみます。これすごい色がね多いよな。あと結構今回揃えてみて思ったらレジン結構高いよね。レジンアクセサリー高いの仕方ないです、そういう意味で。でこれをちょっと一粒だけやってみるか。一粒だけ。じゃあダメでもいいようにここでやろう。これどうかな。これなんか穴開けないといけないのかな。ちょっとこの先っぽこれでも穴開けちゃったらダメだもんね。危な。ここにあったちゃんとキャップが。これでちょっとやってみるか。グラデーションはやっぱ難しいのかな。何にも見ないで初見でやってみます。で今で青、これもあれかな。これもなんかあれか。キャップついてるか。これちょっと硬いな。やばいよ、早くしないと固まっちゃうよ。もうちょっと5ワットだけど、これね、もう取ります。キャップ取って時間入れ。これで果たしちゃうんだよな。あと攪拌するあれがないとダメだよな。混ぜないとほんま固まっちゃうの。なんかピンセットかなんかあったかな。混ぜる方をちょっと先用意しとくべきだった。ちょっとこれで混ぜます、一旦。これじゃちょっと傷つくな。表面傷つくから。じゃあこれはめた状態でこれで混ぜよう。これ厳しい戦いだな。着色料完全入れすぎた。クリアじゃなきゃダメだったのか。レジン第2回目です。前回やっぱ準備がいろいろ足りなくてこんなになっちゃった。中まで光がいって、でもこれなんか聞いたらね、紫外線めちゃくちゃ与えるとUV で硬化する。で前回の反省を生かしてちょっといろいろ物を買ってきました。100円ショップでまずカラーのレジン作るためにこのパレット周りのケース、これも100円ショップで買ったネイルに使うようなスプーン、この使い捨てのスプーンでち
っとレジン混ぜてきます。前回のやっぱ反省として、色が濃すぎて固まらないっていうのもあったんで、ちょっとあんまり使わない色使って、ちょっと、この辺りかな、ブルーとローズレッド。あんまりいらない色を使ってもあれだ。パープリッシュレッド。これでブルーね。あとは、スカイブルー。8色見る見でもいろいろパープルばっかりだ。あとまあこんなもんか。こんだけちょっと今日試しにどんなもんかやってみます。まずじゃあこのサフィアブルー、よくわかんないけど、これもね、確かこれ前出なかったの分かりました。原因ここね、穴開けないとダメなんだって。やっぱ知ってる人に聞いた方がいいね。ネットの情報もいろいろあるけど、自分と全く同じケースっていうやりたいことの人ってなかなかいないっていうかね、ピンポイントにここが聞きたいと思ってもやっぱり調べづらいよな。まあちょっとあとちょっと今みたいなホコリがつかないヒムワイプかなんかが買ってきた方がいいかな。ちょっと一旦じゃあこの青でレジン作ってみます。青紫みたいにするか。じゃあここに先にだからこれを一回入れちゃおう。そんで少しずつさ足していく方が、そう前回の反省生かしてね、本当にちょっとでいいんだよな。でこういう感じか。これでだいたい自分の好みの感じまでね。色調整していきましょう。で、このスプーンもいいね。綺麗。一旦じゃあ流していくか。前回このキーボード試したね。今度こっちのねやつ試していきます。これただね、キーボード USB のやつもやりたいんだけど、 USB のやつはね、 USB がもったいないからね、失敗した時。ちょっと一旦こっちのキーボードでやろう。はい、それでも結構多いもんな。ちょっとじゃあこうやって入れていくか。下がだから巻いてこんぐらいしとくか。こんな感じか。でこの時
時点でね、気泡をね、覗いといた方がいいらしい。こうやって潰して。なかなか難しいな。一応気泡出づらいのに選んだんだけどね、この、ちょっとしたことで気泡できちゃうね。よし、これは1層目これで OK ということで。ちょっと青残ってるけども、洗うのめんどくさいから。今さっきのは、これ使ったので、これは置いとこう。これが、この色。後から動画見て参照できるように。サフィレブルー。セイフィレってなんだろうね。セフィレブルー。で、次。グラデーション的にはどうだろう。緑系じゃあいくか。このスカイブルー次。めちゃくちゃ出てきた。スカイブルーいきます。ほんと一滴。はい、OK。もう一滴で十分なんだよね。これ、しかも奥はね、Amazon で全部それだけど、これ今日、このプレートとか買いに行った時思ったら100円ショップにも結構売ってるから、もう100円ショップで十分だったかもしれん。まあ、質はわからんけどね、100円ショップの質は。これどのぐらいか。スカイブルーはこんな感じか。これスカイブルー。スカイブルー。なるほどね。ちょっと違うんだね。もうちょっと作るか。よし。じゃあスカイブルー入れていきます。まあ少なすぎるぐらいでちょうどいいかもしらんね、ほんと。これあとね、忘れてたけど、1層目はね、何にもいらないクリアの方がいいらしい。見た目的にも。それも見てなかったな。よし、次。次どうしよう。これがこれでスカイブルー。次普通のじゃあブルー。あれ前回のブルーどっか行っちゃったかな。一旦これで置いとくか。
で、これもほんと1滴だけ。はい。なるほど、ブルーは完全ブルーですね。もうちょっと入れてもいいよ。あ、このスプーンちょうどよかったな。これ乾いた時でもまた色変わるんだろうね、多分。まあちょっと足りなかったな。ちょっとこれちょっと。で、次いよいよ紫。紫、ちょっと待って、これ一旦ちょっと確認します。そうです。やっぱり一色足りませんね。これですね。これが前回使ったピーコ。これ若干ほら濃かったのかな。色付きの
配合するっていうのも楽しいよね。こうやって青と紫とか。これ昔のそれこそチーク菓子みたいな感じのゼリー作るとか。紫ちょっといいか、もうちょっとで紫入れてももうちょっとじゃあ紫ちょっと見えづらいから1、2、3
れだよね、自分が結構好きなピンクっぽい紫。これいいね。これ一番使いやすいな。削るってことで、この間ね、失敗したやつね、穴足りてなかったもん。まあでもこれは触れすぎかな。これって固めていきます。で、今光当ててる間にこれイソピロアルコール、これでね、この間ね、後片付けするですごいベタベタになったので、これでまあこの業務用のやつ使う必要ないんだけど、これでレジンを薄めていきましょう。なんかレジンの袋があったんだよね。これちょっとやばい、入れすぎた。ちょっと一旦ストップ。こんな感じでもうチュッとってこうやって揺するだけで結構切れてる。 3D プリンターのレジンついてるんだけど、これないとね、多分水洗いできないんだよね、レジンの場合って。レジに水つけるともうこう動かしてね、ベタベタがまさに増しちゃうんだよね。じゃあ、あとは出来上がりになってきます。こっからのね、計画としてはね、USB を固めようと思って、これ USB 適当なやつ分解したやつを。これもどうなるかな。これ一旦透明でやってみるか、レジン。マジの透明だけで。
いいか。下まで行くかな。そうだけど、これ水使ってる時点でもうスープ別に壊れてないんだよね。電気直した瞬間に壊れるんだよね。電気通っちゃって。うわー、これちょっと難しいな。ちょっとグラデーション入れた方がよかったかな。ただレジンね、ちょっと体積減るらしいから、ちょっとこれぐらいの方がいいのかな。あ、やばい。これね、空気穴の空気、このぐらい空気がいる。お、でっかい出てきた。これってね、ある程度空気タイプのレジンだけど、それでもやっぱ気泡あるもんな。表面張力ギリギリぐらいにしとく。はい、OK。ちょっと気泡取っていこう。取れてたら限界あるけどな。本当は真空状態にして空気抜いた方がいいんだよね。小さい気泡は難しいよな。それこそもう今更だけど、布団乾燥機みたいなのミニバン作って空気もう吸っちゃえばいいんだよね、本当だったら。だから小さいタッパー買ってきて、そこに掃除機のノズル入るように改造して、あれ真空状態作り出すみたいな。そうか、これちょっとこれ完全に空気入ったね。この薄いのでもどうしようもないもんな。薄いのどうにかするためにちょっと色つけるか。ちょっと構えます。急遽気泡対策に何滴か入れます。この色ちょっと気泡がね入る、
見えるよりは色でごまかすみたいな。123で混んでちょっと早めにかき混ぜして、やんなきゃよかったな。どうした方がいいかとはね。ちょっとあとあれします。こっちの最後ローズレッドもちょっと混合にして、いいか。ブルーだけでもう十分か。変な感じになるかな。結構繊細そうだな。横から見ると結構ね混ざってないんだよね。難しいなこれ結構。やりすぎると余計ひどくなるか。やめときます。じゃあ一旦、ある意味これも練習っちゃ練習だからね。これでどんな感じになるかな。ちょっとダメ元で紫入れるか。どんな感じになるか。で薄めに混ぜると。
これちょっとどうかな。ちょっと今度やっぱりね、その一緒にやるって言ってたあの人にちょっと聞いてみます。ちょっとやり方。これ、きついよな。空気も入ってないかちょっと心配だよな。ちょっと最後まで。これ後で空気穴とかありえないもんな。よし、一旦これでやめときます。塩梅シュート。じゃあこれで乾燥というか硬化させていきます。 USB ライト、UV ライトか。UV ライトちょっと見せるとこんな感じだよね。これでこうやって硬化するみたいな。UV ライトで当てていきます。これ硬化してる感じです。最中です。もう日焼けサロンですね。もう完全に。でも結構ね、これどうなんだろう。これのパワーいいのかな。もうちょっといいやつあるかもしれない。下になんかアルミホイル引いて反射させてる人も結構いた。どうかな、これで。ちょっともうちょっとやってきます。硬化してきます。結構濃い色だとね、硬化時間かかるみたい。ありがとうございました。